沢貴信さんを拍手でお迎えください。はい、それでは NLP を活用したオンボーディング改善とコールドスタート問題の対策というタイトルで野沢が発表します。はい、皆さんこんばんはということで、今日イベントを朝から早くやっているので、まあ、終盤で疲れてきていると思うので、ぜひゆったりしながら聞いていただければと思います。今日はですね、私が仕事でアプリのオンボーディングの改善というところをちょっとしてきたので、そこの話をデータと絡めてできればと思っております。はい、お話しすることはですね、まず簡単に自己紹介と弊社の紹介させていただいた後に、今日お話しする前提知識をちょっと共有させていただいた後、オンボーディング改善に取り組んだ背景、それから実際に機械学習を用いてどうやって改善してきたのかで、最後にまとめをお話しできればと思っております。はい、まず最初に自己紹介させていただきますと、私は野沢貴信と申しまして、コネヒト株式会社というところで現在働いております。で、仕事はですね、機械学習エンジニアとして機械学習のサービス導入みたいなところを、軸に機械学習基盤だったり、モデルとか API の開発とかをやっております。で、最近この友人とポッドキャストとかも配信していて、なんか WIPFM とかって調べていただくと出てくると思うんですけど、なんか最近スラックの通知音で、皆さんハマスっていう通知音があるんですけど、そういうなんかちょっと小ネタみたいな話もしてるんで、興味があれば聞いてみてください。はい、今簡単に、どういうサービス運営してるかっていう、ご紹介もさせていただければと思います。我々の会社ですね、あなたの家族像が実現できる社会を作るというビジョンを掲げている会社でして、最近その世の中的にも男性育休であったり子ども庁の話とか出てきていると思うんですけど、その家族像というものがどんどん社会的にも変わってきている中で、その一人一人がどういう家族像を思い描いていて、そこに対してちゃんと実現できるような社会を作っていこうというところに向き合っている会社です。で、事業としてはいくつかやっているんですけれども、メインとしてはですね、この育児の悩みというピンクいところにあるママリという、QA のコミュニティサービスっていうのを運営しています。あとはちょっと家計の悩みのところに家族ノートっていう、こちらは 2B 向けのプロダクトがあるんですけども、こちらも実際にデータを活用したプロダクトとなっております。で、ちょっと簡単にプロダクトをご紹介すると、先ほどのママリというものはですね、ママの一歩を支えるというミッションにした、妊活女性だったりプレママだったりママに寄り添うコミュニティのサービスになっています。だいたい子育てしている3人の1人のお母さん に使っていただいているサービスになっています。で、こちらの家族ノートというのは、2B 向けのプロダクトでして、先ほどのママリというものに、いろんなユーザーさんの声とかがこう QA として溜まっていくので、それをもうちょっと社会とか、企業向けに発信して、でもっと社会をより良くしていこうというところから生まれたプロダクトになっています。なので、そのママリの中で溜まってた声をしっかり外部にも発信していこうという、そういった意識から、生まれたプロダクトになっています。で、ちょっとですね、機械学習どういうところで使っているのかっていうのも簡単に、ご紹介できればと思ってまして、まず一つ目ですね、コミュニティの自動検閲というところで、コミュニティ今だと月間大体130万投稿ぐらいあるんですけれども、それって全部人がこうチェックするのってなかなか厳しいものがありまして、そこでちょっと機械学習を通して、例えばちょっとガイドラインに反している投稿っていうのを事前に検知して、ちょっとコストカットしようみたいなモデルが動いていたりします。あとはですね、昨今のウェブサービスだとどこもやってると思うんですけども、レコメンデーションっていうところにも力を入れてまして、ユーザーの行動ログとかから興味あるコンテンツっていうのを予測して、優先的に表示するみたいなところでユーザー体験を上げていこうみたいな取り組みをしていたりします。はい、では次にですね、ちょっと今日お話しする内容で、前提知識こういうのが必要だよというところを簡単にご紹介できればと思います。まずオンボーディングですね、皆さん聞いたことある方もいると思うんですけれども、オンボーディングというのは新規ユーザーに対して必要なサポートを行ってユーザーにプロダクトの価値を伝えるプロセスのことになっています。なので、アプリダウンロードしてからユーザーをどういうふうにアクティブ化させていくかみたいなところの架け橋として、長期的に利用してもらうことがオンボーディングといえます。で、ここで一つですね、オンボーディングの事例をご紹介させていただければと思うんですけど、皆さん多分今日も使っているツイッター皆さん大好きだと思うんですけど、これって今
新規登録すると、まあ、こういう形でですね、ツイッターで見たいもの何ですかみたいなものをこう選ぶフローがあります。でここで、まあ、実際にユーザーごとに興味関心っていうのも、まあ、取得してパーソナライズを実現しようとしているっていう、まあ、こういった例があります。で、まあ、これオンボーディングってどれぐらい重要なのかっていう話も数値として言えば出ているものがありまして、71% のユーザーさんが1日で離脱してしまうと、まあ、皆さんも経験あると思うんですけど、まあ、何か新しいアプリインストールしても、まあ、それってインストールした日を使って翌日から使わないみたいな、まあ、そういった人がだいたい 70% ぐらいいますと。でさらに30日経つと 90% の人がいなくなってしまって、でそれは90日まで伸ばすとだいたい 96% ぐらいの人が離脱しちゃうと、まあ、なので例えばまあ今日100人登録してもらっても90日後に残っているのはまあ4人ぐらいという、まあ、こういった数値もあったりとか、結構そのサービスを使い始めたばっかりのユーザーに対して、まあ、順当にそのユーザーの興味関心に適合した情報を提供することでサービスへの信頼性とかユーザー体験を高める戦略を取ることっていうのは、まあ、非常に重要だということが、まあ、この数値からも分かると思います。はい。で次にやってコールドスタート問題っていうのを簡単にご紹介します。まあ、こちらもご存知の方多いかと思うんですけれども、サービス内でユーザーやアイテムに関する情報が少ないケース、まあ、特に新規ユーザーとか新規アイテムについて適切に推薦を行うことが難しい問題のことをコールドスタート問題と言います。まあ、イメージで言うと、例えば初対面で会った人の趣味とか好みが分からないのと一緒で、まあ、いろいろ話していく中で分かっていくよねって、まあ、そういったイメージになっていますと。はい。でここまで、オンボーディングとコールドスタート問題という、まあ、前提知識が共有できたところで、じゃあ実際に改善に取り組んだ話していければと思います。今回ですね、まあ、取り組んだ背景なんですけれども、先ほどご紹介したママリというサービスなんですけれど、これまではですね、新規ユーザーに対してはですね、そのユーザーさんのお子さんの年齢とか妊娠週数別にルールベースでアイテムの推薦を行ってました。まあ、これっていくつか課題はあったんですけれども、まあ、中でも新規ユーザーの興味関心っていうのが分からない、まあ、それによる体験の損失っていうのは結構大きいんじゃないかなと考えていました。まあ、例えばですね、妊娠初期のユーザーさんでも、興味関心というのは一人一人異なります。まあ、あるユーザーさんは妊娠中にその母体に訪れる症状、まあ、例えばつわりたこ、まあ、そういうのに興味がある人もいますし、まあ、仕事関連、産休いつから取れるのかとか、まあ、そういうのに関心のあるユーザーさんもいたりしますと。まあ、こんな感じでですね、なんかその属性は同じなんですけれども、実際にその興味関心というのは、まあ、違う人が結構多いですと。まあ、そういった人たちがいる中でルールベースの推薦というのは、まあ、そこまで考慮できていなくいない状況でして、その新規ユーザーの人には一様のアイテムを推薦されている状態でした。まあ、なのでこれを解決するために今回オンボーディングをちょっと改善しようという話になっております。でこの後話すことはざっくりこの2つです。まず1つ目がユーザーが興味関心のあるトピック候補っていうのをどういうふうに選定してくるかというところ、まあ、ここにトピックモデリングを活用しております。で2つ目に、まあ、1個目 の、 そのトピック候補を出してきて、じゃあユーザーさんにトピック選んでもらいました。じゃあその後にどういうアイテムを見せればいいのかというところで、ノード2ベックに用いたベクトルを活用しましたよということをお話しできればと思います。はい。まずですね、トピックモデリングを活用したオンボーディング改善というところで、まあ、まず簡単にトピックモデリングということをご紹介します。トピックモデリングとはですね、文章が複数の潜在的なトピックから確率的に生成されると仮定したモデルになっています。まあ、ここでいうトピックっていうのは、まあ、話の主題のことで、同じ話題について話していても、まあ、人によって解釈が変わることもあるものになっています。で、まあ、特徴としては、トピックモデル の、 そのトピックの数と出力されたトピックのラベルっていうのは、まあ、人間が決める必要があったりします。まあ、この下の例だ と、例えば一番上の文章ですね、あと1球でノーヒットノーランっていう文章のトピックを見ると、まあ、トピック1の値が 0.7 という高い値になっているので、まあ、これはこのトピック1は例えばスポーツの話題かなとか、で2行目のところでいくと、まあ、一人親世帯に臨時特別給付金みたいな文章があるの で、 でそこでトピック2の値が高いですと、まあ、その時にじゃあトピック2は経済のトピックかなみたいな、こういう解釈っていうのは人間がする必要がありますと。はい。
じゃあこのトピックモデリングをどういうふうにオンボーディングに活用していったかっていう話なんですけれども、いきなりなんですけども、先ほどのツイッターの例ちょっとご紹介したんですけども、皆さんここにツイッターの例えばオンボーディングの改善をやってねって言われたときに、ここに持ってくる表示するアイテムってどういうふうに決めますかっていうところですね。この例だと例えばビデオゲームスとかポケモンとか e スポーツとかが並んでるんですけども、ここに何を出しますかっていうところですね。で、これっていくつか方法が思い浮かぶかなと思っていて、例えば社内で保持している、タグ、ツイッターだと例えばハッシュタグとかあると思うんですけど、そういったデータだったりとか、あとはカテゴリーのデータですね。例えばこれはゲームのカテゴリーとか、そういうのをそのまま活用するとか、あとはそうですね、検索のログを分析して、例えば頻繁に検索されているワードっていうのをそのままあそこに持ってくるとか、いくつかあるかなと思っています。で、例えばですね、検索のログとかっていうのは、一般的に顕在化されてる関心であることが多くて、その潜在的な関心を拾うのは難しいのかなと思ってます。そこで今回、実際の我々のプロダクトのアイテムのクリックのログから潜在的なニーズを探るためにトピックモデリングっていうのを活用してきました。じゃあ実際にどういうふうに実装していくかっていうと、まずデータとして必要なのは、日本語の場合はトークナイズされたデータが必要ですと。で、あとはですね、今回ジェンシム利用してトピックモデリングをしたので、本当数行のコードで学習することができます。でですね、先ほど前述したように学習後のトピックに対する意味付けみたいなところは人間が行う必要があるので、ちょっとコード小さいんで後で手元で見てもらえればと思うんですけど、こういった形でですね、記述して可視化すると各トピックがどのような意味付けを今持つのかは理解しやすくなるかなと思っています。で、先ほどのコード実行すると、こんな形の可視化ができるんですけど、ちょっとモザイク多めで申し訳ないんですけれども、例えば自分でも見えないですけど、例えばこのトピック9とかですね、これ一番上に育休とかが来て、単語が来てて、次に入園っていう単語が来ているので、なんかそのお仕事関連のトピックかなみたいなのが推測できたりします。はい。で、あとトピックのラベルの意味付けもそうなんですけど、トピック数っていうのも人間が決めなければいけませんと。それは一般的にこのコヒーレンスとパープレクシティっていう値から最適なトピック数に値をつけることができますよっていうのが言われてます。で、これ見つけるためにどうするかっていうと、単純で、トピック数例えば10から50をループで回して、でトピックモデリングを全部作って、でこの2つの値を、なんかリストかなんかに入れといて、最後にパッて表示すると、各トピック数の時のそれぞれの値が、こんな感じでグラフで見れますと。で、コヒーレンスというのは高い方がよくて、パープレクシティっていうのは低い方がいいので、今回でいうとこの26あたりのトピック数が良さそうだよねっていうことが言えたりします。はい。じゃあこれプロダクトにどういうふうに導入していったかっていうと、先ほどのトピックモデリングで分析した結果っていうのをドキュメントにまとめてですね、PDM と議論しながら最終的に、例えば妊娠初期のユーザーさんにはこういうトピック表示した方がいいよねみたいなところを議論して、右のような形で今表示されています。で、この左のまとめたドキュメントもですね、これ生後0ヶ月から6ヶ月の子どもを持つユーザーの興味っていうのがあるんですけど、ここもいくつかのクラスに分割して、例えば妊娠初期、妊娠中期、妊娠後期のユーザーさんが興味を持つのはどれかなみたいなところをトピックモデリングで分析して実際にドキュメンテーションして、これで議論しながら PDM とプロダクトに落とし込んでいくっていうことをやっておりました。はい。で、ここまでですね、オンボーディング時に表示するトピックの選定っていうのは、行いましたと。じゃあ今度ユーザーがこのオンボーディングの時に選択したトピックと関連性の高いアイテムってどういうふうに計算しますかっていうところですね。例えば興味関心、先ほどのところで私は座りに興味がありますっていうのを選んだユーザーに対して、どういうアイテムを推薦すればいいかなっていうところを考えていきます。で、ここでですね、機械学習で解決するぞとなる人もいるかと思うんですけれども、その前にですね、一般的に
機械学習をプロダクションに導入するときに、まずはシンプルなベースラインを作成して、そこから徐々に改善していくといいですということが、言われていると思います。で、今回も例に漏れず、まずはルールベースで実際のユーザーの反応を見てみようというところでベースラインを作っていきました。で、ルールベースによる推薦ってどのようなものかというと、すごいシンプルで、オンボーディング時に選択したトピックに対して、我々の持っているアイテム、これ今アイテムって呼んでるんですけど、それってこういうタグっていうデータを持ってるんですね。なのでオンボーディングの時に選んだトピックに対して、そのタグがついてるアイテムを新着順に推薦するっていうルールベースを作りました。例えば保育園っていうところに興味がありますよと選んだ人に対しては、この下のアイテムのように保育園っていうタグが付与されているアイテムを新しい順に推薦します。はい。で、これはシンプルなロジックで実装コストもすごい低いですと。ただこれやってみるといくつか課題も見つかってきました。で、どんな課題があったかというと、これ先ほどと同じアイテムを見せてるんですけど、ちょっと読むと、娘を来年の4月に保育園に入園させたいと思っています。そのことで質問なのですが、皆さんはいつ頃仕事を探し始めて面接しましたか？条件の良い仕事の募集を見つけたのですが、どのタイミングで応募すればいいのか、面接どのように話をすればいいのかみたいな、投稿がありますと。これって読んでいただくと、保育園の主題っていうよりどちらかというと仕事の方に、主題トピックがあるんですよね。なので、このアイテムをその保育園に興味のある人に推薦させた場合に、ユーザー体験ってあんまり良くないかなっていうことが分かるかなと思います。なので、こういったところを改善すべく機械学習を用いたアプローチを検証していきました。はい。で、次に、その選んだトピックに対してどういうアイテムを推薦するかというところでノートツーベックを使いましたというお話をしていきます。はい。で、今回ですね、その先ほどお話ししたタグですね、タグのエンベディングが計算できれば、タグ同士の類似度や、タグとアイテムそのものとの類似度っていうところも、いいものが計算できるのではないかという仮説のもと、グラフエンベディングという手法を用いて検証していきました。で、エンベディングって、レコメンデーションをはじめとして、いろいろ活用できる幅が広いっていうのも今回採用した理由の一つです。イメージこんな感じですね。アイテム一つに対して、タグが複数個ついてる。で、この各タグのエンベディングを計算できれば、タグ同士の類似度も測れるし、一つのタグとこのアイテムの類似度も測れるよねっていうところから計算していきました。はい。で、グラフエンベディングって何かっていうところでいくと、グラフをベクトル空間に落とし込む手法のことで、大きく2つの手法がありますと。ノード埋め込みっていうところとグラフの埋め込みですね。で、今回このノード2ベックっていう論文で提案されたアプローチを用いて、さっきのタグですね、タグの埋め込みを計算していきました。で、このノード2ベックの概略なんですけれども、大きくざっくり、この3ステップで、ノードのベクトルを計算していますと。まず最初にグラフ上をランダムウォークしてシーケンスデータを作ります。で、生成したシーケンスデータを学習データとして教師なし学習を行います。ここですね。で、学習した結果からノードのベクトルを取得します。で、今回そのノードにはタグを入れているので、最終的にタグのベクトルが計算できますという形になっています。はい。じゃあこのノードツベック実装してみますというところで、今回使用したデータはですね、このような形になっています。ID がアイテムの ID になっていて、タグ ID がタグの ID、 タグっていうのが実際のタグの名称ですね。で、今回実装した手順なんですけれども、まず無効グラフというものを作ります。で、この無効グラフをランダムウォークして実際の時系列のデータを作っていきます。で、その時系列のデータを使って教師なし学習を行ってノード、今回で言うとタグのベクトルを計算して、最後にベクトルの類似性を定性的にチェックしていきました。で、まず無効グラフの生成なんですけれども、そもそも無効グラフって何かっていうと、
まあ、各ノードの始点と終点の区別をつけないグラフ、まあ、要は矢印がないグラフをイメージしてもらえばいいかなと思っています。で今回タグをノードとしてあと10分です。ネットワーク X を用いてグラフを生成しました。で同じアイテムに紐づくタグがある場合は、それらのノードとしてそれらをノードとしてエッジで接続してグラフを生成していきます。まあ、ただし関係性の薄いタグ同士っていうのは、なんだ例えばアイテムが100万個あったときに1つのアイテムにしかそのタグがタグペアのタグがついてないものっていうのは、まあ、あんまり関連性が薄いと判断してグラフには追加しないように調整しています。で実際に、今回できるグラフのビジュアルした感じはこんな感じになってまして、まあ、ちょっと小さいのでこの辺を拡大してみると、こんな感じですね。まあ、ここに離乳食っていう、まあ、タグがあるんですけど、まあ、これの周りを見てみると例えば野菜とか2回食3回食とか、まあ、ミルクとか、まあ、そういうなんか関連性の高いタグが来ていることが見てわかるかなと思います。で向こうグラフの実装例はもうこのような感じになっていまして、これもちょっと小さくて申し訳ないんですけど、ちょっとだけ解説すると、この部分で、各タグ同士の重みですね、共通して付与されているアイテムの数っていうのを、計算していきます。でこの下の部分で、その先ほど計算したタグのペアをループさせながら、関連性の強いタグのみ使って、グラフを生成しています。でここまでで無効グラフが生成できたので、次にランダムウォークしてシーケンスデータを作っていきます。はい、で作成した無効グラフを、まあ、先ほど話したノードツーベックで提案された手法でランダムウォークしてシーケンスデータを作っていきます。まあ、考え方としてはなんか適当にノードを1個パッと選んでそこから、エッジの重みを考慮しながらなんかステップ数っていう引数を与えると、まあ、そこからこうランダムに歩いていってくれるみたいな、でそれがまあ時系列のデータになるみたいなイメージです。で、まあ、このランダムウォークには2種類のケースが考えられて、まあ、BFS と DFS と呼ばれているんですけれども、BFS の方はまあ幅優先探索ですね。この下の図で言うと例えばパッと選んだノードが U だったときに、まあ、この周りをなるべく探索するように歩き回る方法と、あと DFS っていうのは、深さ優先探索でこれよりちょっと離れて歩いていくように調整された方法、まあ、この2パターンが大きくあります。で今回提案されている手法っていうのはですね、この P と Q っていうパラメータが導入されていて、まあ、これは結構肝になっているんですけれども、このパラメータの値によって先ほどの BFS と DFS の塩梅っていうのを調節できます。で P を小さくして Q を大きくすると、BFS となって、逆にまあ P が大きくして Q を小さくすると DFS となったりします。でこの辺ちょっとあの今日時間がなくて説明できないので、興味のある方はぜひあの元論文読んでみてください。じゃあこのランダムウォークの方実装なんですけども、まあ、こちらも簡単に説明すると、この NEXT STEP っていう関数で先ほど紹介したパラメータ P と Q によって次に進むノードをどれにするかなっていうところを選択しています。で実際このランダムウォークっていう関数で、このステップ数と試行回数っていうパラメータを与えているんですけども、まあ、これで、シーケンス数が num ステップ数のデータを num ウォークス個生成することができます。ちょっと分かりづらいんですけど、例えば両方10っていう値を、与えると、なんか適当にノード1個取ってきて10ステップ歩くので、10個のタグのシーケンスデータができますと。でそれを試行回数10回やるので、長さ10の、まあ、リストみたいなデータが10行できるみたいなイメージになっています。で実際に、これで取得できるシーケンスデータの例をちょっと持ってきたんですけれども、まあ、これ、まあ、代表ちょっと分かりやすいところを赤く囲ってるんですけど、まあ、なんとなく関連性の高いタグっていうのが近くに来ていることが分かるかなと思います。まあ、例えばおむつ系のものだったりですとか、まあ、あとはまあ病院関連ですね、産婦人科とか、
で、あとはまあ子どもの体重とかミルクとか、あとまあ地域によるものですね、長野県とか上田市みたいなところも出てきてたりします。はい、で次ですね、標準子学習でノードのベクトルを計算するっていうところなんですけど、まあ、これは先ほども言ったように全身も使うとですね、まあ、かなり楽にできるので、今回はスキップグラムという手法を用いてベクトル化しています。で、まあ、ベクトルの類似性を定性的にチェックしていくと、こんな感じになってまして、まあ、例えばベビーグッズだとベビー用品とか出産準備とか、あと実際のグッズの名前とかが来ていて、まあ、良さそうだねだったりとか、まあ、あと離乳食とかを見てみると2回食とかおかゆとか3回食みたいなのが来てきて、まあ、それなりに良さそうなベクトルが計算できてそうだなってことが分かります。でこれでタグのベクトルは計算できたので、このベクトルからアイテムのベクトルっていうのを計算してみます。で今回アイテムのベクトルの計算にはSWEMという手法を利用して、アイテムに紐づく、今回この下の例でいくと離乳食、じゃがいも、タンパクっていうタグのベクトルから、アイテムそのもののベクトルを計算しています。こんな感じ、右の図のような感じですね。で最後に各タグとアイテムの類似度っていうのを計算して、オンボーディングで選択した興味トピックに対してどのアイテムを推薦するか算出します。まあ、例えばつわりを選択すると、まあ、こんな感じのアイテムが推薦されるイメージです。で、まあ、これでロジックはできたんですけど、まあ、どれぐらいユーザー体験良くなるのかなっていうところで、まあ、ここはかなりデータを泥臭くチェックしていきました。でも何やったかっていうと、まあ、PDM と一緒になんかいろんなパラメーターでデータを出してみて、まあ、それをスプレッドシュートにバッて吐き出して、で一個一個チェックするっていう、まあ、かなり泥臭い体験で、どのパラメータが一番ユーザーにとっていい体験を与えられそうかなっていうのを検証していきました。あと3分です。で、まあ、こんな感じのですね、スプレッドシートですね、この上にタグの名前が書いてあって、このタグはを選んだ人にはこういうアイテムが推薦されるよっていうのを、まあ、何枚か作って、でなんか最善のパラメータを検証して AB テストを実施していきました。じゃあこれどう、結果どうだったのかっていうと、今回ルールベースのロジックですね、先ほどお伝えした新着順 と、今回ノード2ベックのロジックで1週間程度 AB テストを実施しました。でその結果、ノード2ベックのロジックによる、まあ、リラティブの CTR が 1.5 倍ほど、向上して、まあ、特に問題もなかったので、現在は 100% のユーザーに対してリリースされています。はい、でここは、まあ、かなりですね、泥臭く検証した甲斐もあって、まあ、データも伸びてくれ、数値も伸びてくれてよかったなというところで思っております。はい、で最後にまとめと今後の展望をお話しさせていただきます。本日はですね、オンボーディングの改善施策に機械学習を活用した事例をお話しさせていただきました。で AB テストした結果ですね、ルールベースと比較して、まあ、CTR が 1.5 倍ほど向上して 100% リリースすることができました。で、まあ、今後の展望としてはですね、まあ、例えば新鮮なアイテムですね、直近投稿されたアイテムはちょっと重み付けして今ユーザーに出してみるっていうロジック検証したりですとか、また今回オンボーディングで興味を取れるようになったので、まあ、それを既存のレコメンデーションのロジックに組み込むみたいなこともやっていけたらいいなと思っております。はい、参考文献はこのような形になってます。で、まあ、最後になんですけども、弊社コネヒトという会社ですね、あの機械学習エンジニアをとても募集しております。で、まあ、先ほど言ったその家族像みたいなところに興味ある方ですね、ライフイベントとかライフスタイルみたいなところの課題解決をするサービスに興味のある方はぜひお声掛けいただいてカジュアルにお話しできればと思っております。で実際なんか今までどういうことやってるのとか、これからどういうことやっていくつもりなのみたいなところもウェブに載せているので、まあ、興味のある人はですね、ぜひ検索していただければと思っております。はい、ご清聴ありがとうございました。発表ありがとうございます。スライドに質問が上がっていますので質問していきたいと思います。ノード2ベックはランダムウォークとシーケンスを生成、ワード2ベックと同じ要領で学習という感じだと思うのですが、ランダムウォークの方よりシードの差によって結果に差が出たりしないでしょうか。またランダムウォーク以外のシーケンスデータの生成方法はありますか。お願いします。
はい、ありがとうございます。まずですね、パラメータによって結構違いは出ますってところがあって、まあ、そのためその PDM とこれをめちゃくちゃ定性的にチェックして、まあ、どれが一番いいかなっていうのは検証していったっていうところはあります。で、後半の質問で、まあ、シーケンスデータの作り方なんですけれども、まあ、いくつかあると思っていて、まあ、一番簡単なのは、何でしょう、ランダムに並べちゃうみたいな形ですね。これで言うと、まあ、ここにあるタグっていうのをそのまま取ってきてランダムに、そのまま取ってきた状態で、まあ、それをシーケンスとみなすみたいな方法はあると思っていて、で一応それも試してみたんですけど、やっぱりな、ですね、地域の情報ですね、例えば練馬区とかに近いベクトルがうまく計算できないっていう問題があって、その今回の例だと、例えばこの練馬区だと、桜台マタニティクリニックとか久保田さんの婦人科とか、その練馬区にあるクリニックとか出てくるんですけど、ランダムで並び替えた時に、同じような学習させると、杉並区とか中野区とかそういうのが上に来ちゃうんですよね。なのでそれってあんまり僕たちが意図してないベクトルが計算されていたので、まあ、今回それをやめてノードツベックを使ったという形になっています。はい、ありがとうございます。次の質問です。アイテムのタグ付けはユーザーがつけたタグでしょうか、それとも何らかの機械学習で自動的なタグ付けなどしていますでしょうか。はい、ありがとうございます。そうですね、ここのタグはですね、実は今、ユーザーはつけていなくてルールベースで正規表現でタグが付けられているっていう状態になっています。なのでここも一つ、まあ、課題はあると思っていて、要はなんか どういう内容でもその単語が含まれていればタグがついちゃうので、まあ、ここもいずれ機械学習で、まあ、なんか情報抽出とかのタスクでやっていきたいなと思っているんですけど、今は完全にルールベースでタグが付けられている状況になっています。ありがとうございます。次の質問です。アイテムの文章を直接ワードツーベックで埋め込まずにタグネットワークから計算した理由はなぜですか。お願いします。後半なんです。後半、タグネットワークから計算した理由はなぜですか。 ありがとうございます。そうですね、文章から計算しなかった理由は、まあ、大きく分けて2つぐらい理由があって、1つは、単純に形態素解析するとそれだけコストがかかってしまうので、まず最初は、初手としてはやらなかったっていうところが1つと、あとその形態素、2つ目の理由としては、形態素解析するときに、なんだろうな、そのユーザーに表示するタグとトピックと、その形態素解析後の各ワードを完全一致させる必要があるので、そこの正規化の処理が若干考えること多いなと思ったので、思っていて、で今回そのタグっていうのがもともとあったので、じゃあ最初はこれ使おうかなっていうところを思って使いました。ありがとうございます。次の質問です。ユーザーが使うにつれて推薦精度が上がるような仕組みはあるのでしょうか。はい、ありがとうございます。ですね、それで言いますと、現在このオンボーディングで今日お話しした内容の推薦ですね、この例えばつわりを選んだ人に対してこれが出るっていうロジックは、ユーザー登録してから、何日間はこれが出ます、で何日間を過ぎるとある程度ユーザーさん行動してくれてるよねっていう前提で、既存のレコメンデーションのロジックに切り替わるようになっています。なので、まあ、このオンボーディングの施策でユーザーにある程度行動させることによって既存のレコメンデーションのロジックが良くなるっていうことはあるかなと思います。ありがとうございます。次の質問です。レコメンドの解決にはいろんな手段がある、ように思いますが、レコメンドの解決にノードツーベックを採用された決め手は何でしょうか。そうですね、まあ、まず一つは、まあ、タグが、まあ、弊社のデータにタグがあって、それで
活用できるのなんだろうなって考えたときに、まあ、最初にノードツーベック使えそうだなと思ってそれで検証してみたらうまくいったっていうのが一つありますね。でもおっしゃる通りレコメンドって結構いろんなやり方があると思っていて、で今回はそのタグをそのタグのエンベディング計算しようと思ったのも、まあ、ちょっと今日例出したツイッターの例あったと思うんですけど、ツイッターさんもそのハッシュタグの埋め込みを計算してますっていうブログを確か書いていて、まあ、それを見てタグのエンベディングがあると、まあ、そのレコメンデーションだけじゃなくていろんなことに使えるなと思ったのが、まあ、決め手というか今回採用した理由だったりします。ありがとうございます。次の質問です。コールドスタート問題に対して教科書にはファクトリゼーションマシン等による解決がよく記載されているように思いますが、今回ファクトリゼーションマシン等を採用されなかった理由もしくは採用できなかった理由があれば教えてください。はい、ありがとうございます。そうですね、採用しなかった理由で言うと、先ほどちょっと重複するんですけども、やっぱそのタグの埋め込みが計算して、まあ、自社のデータとして持てるようになるといろいろ活用範囲が広がるよねっていうところで、今後の汎用性というか、まあ、そういうのを考えたときにタグの埋め込みを持ってた方がいいよねっていうところと、まあ、かつ PDM と先ほど見せたように定性的にどういうものがちゃんとレコメンドされて、納得感があるよねっていうところは理解できたのでこちらを採用してます。ありがとうございます。他にご質問等はありませんでしょうか。スライドからお願いいたします。あと4分ほどありますので野澤さんの方から補足などあればお願いします。そうですね、したら先ほどちょっとお話ししたランダムでシーケンス書くとどうなるかみたいな、シーケンスデータ使ってやるとどうなるかみたいなところをちょっとブログに書いたんですけど、ちょっとそれだけ最後にお見せしようかなと思います。コードもブログに書いてるので、まあ、多分ブログの方が見やすいかなと思います。この辺かな、この辺ですね。ちょっと見づらいかもしれないんですけど、これは左がノードツベックでシーケンスデータ作った例 で右がまあランダムでシーケンスデータ作った例なんですけど、まあ、つわりとかを見ると、まあ、割と良さそうなんですよね。似ている単語が上に来るみたいな形で、まあ、ベビーグッズとかも、まあ、そんなに変わらず良さそうだったりしますと、まあ、たださっき言ったその練馬区とか地域のデータを見ると、まあ、ランダムで並び替えるとこの国分寺市とか豊島区とか大田区とかが来ちゃって、まあ、結構なんだろうな、まあ、区としては区っていう概念では似てるんですけど、果たして練馬と類似しているのかというと、まあ、そうではないものがいっぱい出てきちゃうみたいな、まあ、状態になっちゃったりしましたと。で、まあ、これなんでかっていうと、例えばですね、こういう、統合があるんですよ。東京都なんちゃらくなんちゃらくの近くで例えば無痛分娩できるクリニック探してますみたいな、でこれをそのまま持ってきてシーケンスにするとそれは似たものが出てくるよねっていうところ で今回はノードツベックを使ったみたいなところもあったりします。はい、って感じかな。まあ、今日お話ししたことをと重複する内容もブログに書いてるんですけども、まあ、コードとかは多分こちらの方が見やすいのでぜひこちらも見ていただけると嬉しいなと思います。はい、以上です。ありがとうございました。はい、それでは野澤さんの投稿を終了いたします。発表ありがとうございました。質問がある方、また直接お話ししたい方は廊下フォアイエでお話しすることができます。スピーカーも移動しますので団長周りには集まらないようにご協力をお願いいたします。スポンサーによるブースがありますのでそちらもぜひ訪れてみてください。チケットを購入した上で参加していただいている皆さんはスポンサーブースのシールプラリーにもご参加いただけます。規定数シールを集めると限定 T シャツと交換できますのでぜひご参加ください。以上となります。